こんばんは、新パイロットキョウキョウです。今日はマイクロソフトフライトシミュレーター2024に収録されているもう一つの輸送機、エアバスの A400M アトラスの操作方法をご紹介していきます。こちらの機体は日本にはあまり馴染みがないかもしれませんが、C130 よりも大きく、そして同時に C17 ではありません。なぜなら小さすぎるからです。つまりちょうどいい感じの雰囲気を持っています。それほど大きすぎない柔軟な機体を操縦する経験を求めている人にとっては、これは本当によくできています。ただ、一つ言っておくと、完璧に動作する機体ではなく、いくつかフリーズしてしまうバグがあり、作業進行中の機体です。今回の動画では、バグをできるだけ回避しつつ、この機体で何ができるのかを見てみましょう。今日はここ三沢飛行場から百里飛行場へと向かってみましょう。まずはオルトプラス9キーでカバーなどを外しておきます。この航空機はスタンダードエディションに付属しており、内装外装ともにリアルにモデリングされています。コックピットもこの通りリアルな 3D です。開発元はエアバス機体を多くリリースしているイニビルズさん。そのため左側を向くと、イニビルズ機体でおなじみのレイアウトを持つ EFB があり、シムブリーフからフライトの詳細を非常にシームレスに取り込める機能が入っています。シムブリーフを使いたい場合は、EFB の設定画面を開いて、一番上にパイロット ID を入力してください。ちなみにここには様々なオプションが入っています。まず、ラダーペダルを使って機体の地上走行を制御したい場合は、ラダーコントロールティラーをイエスにしてください。専用コントローラーで操作したい場合は、ノーを選択します。次は、一番下にあるスロットルセッティングスです。これはお手持ちのスロットルコントローラーをキャリブレーションする際に使用するものです。押すことで設定画面が開きます。一番上に一つの軸でリバーサーを制御するための設定があります。もしそうしたい場合は設定をイエスにしてください。そしてその下でコントローラーポジションを設定できます。やり方はコントローラーを動かした後にボタンをクリックするとそのスラストポジションが保存されます。これをグランドアイドル、フライトアイドル、MCT とかなど一つずつ時間をかけて設定することでスロットルコントローラーのキャリブレーションが完了します。ひとまずシムブリーフ、ラダー、キャリブレーションの3つは必ず確認してください。フューエル&ペイロードタブを開いて荷物と燃料を設定します。シムブリーフがインポートできるようになっているので、インポートしたい人はここを押してください。シムブリーフの内容を読み込んだらアプライロードを押します。頭上にあるオーバーヘッドパネルで起動を開始します。この機体はエアバスと多くの類似点があり、システムも似ていますが、軍用機特有の機能もしっかりと入っています。バッテリー1、バッテリー2、ESS バスバッテリー、外部電源、GADIRS をオンにします。APU とエンジンの火災警報テストを行います。外部電源については、アベイルになっていないとオンにできませんが、何らかの理由でそのライトが見えない場合は、EFB のグランドにトグル GPU と書かれたものがあります。これを押して外部電源を有効にしてください。多くの軍用機で見られるグリーンのライトが点灯しました。もし明るすぎる場合は、ここにいくつかの調節機能があるので、これらを操作してください。ナビゲーションライトをオン。非常灯をアームにし、シートベルトサインをオン。燃料ポンプを
すべてオンにします。オーバーヘッドパネルのさらに上を確認して、電気で動く青色の油圧ポンプを動かして、EFB でメインカーゴドアを開放します。油圧がない場合は動かないので注意してください。この機体は貨物室を覗くことはできますが、C17 のように何かを積み込むことはできません。これからアトラスの FMS に今日のルートを入力していくのですが、画面のレイアウトが A380 や A350 のものと非常によく似ており、既視感があると感じられるかもしれません。SIM ブリーフのルートを使いたい場合は、右上のリクエストを押してください。まずはフライトの詳細として、出発空港の三沢 RJSM、到着空港の百里 RJAH、フライト番号と巡航コードであるフライトレベル250を入力します。次は離陸の情報を入力していきます。デパーチャーを押してください。設定画面が開きます。今回は出発滑走路としてランウェイ28、シットは令和2、トランジションはなしを選択します。右下にある F プランを押して、次にインサートを押し、フライトプランに挿入します。次は巡航ルートです。SIM ブリーフを使っている場合は、すでにルートが入っていると思います。今回は画面に表示されているルートを手入力していきます。まずはシットの終わりを選択します。インサート NEXT ウェイポイントを押します。次は花巻 VOR に直接向かうので、特定の場所の名前を入力します。今回の場合は HPE を入力します。その先は航空路を使用することになるので、花巻 VOR を左クリックしてAirways を選択します。バイヤに航空路、2にそれを使ってどこまで行くかを入力します。今回の場合はヤンキー10を入力した後にエンターを押して第5を入力します。右下にある F プランを押します。フライトプランに入力したルートが挿入されます。巡航ルートができたので、百里飛行場に着陸する経路を設定します。右下にあるアライバルを押してください。設定画面が開きます。到着に使用する滑走路として、ランウェイ03ライト、アプローチは ILS03 ライト X-ray、トランジションは中、スターはなしを選択します。右下にある F プランを押して、インサートを押します。これで巡航ルートが作成できました。作成したフライトプランをチェックします。A400M にはいくつかディスプレイがあり、視聴席の左側から順番にプライマリーフライトディスプレイ DFD とナビゲーションディスプレイ ND、エンジンワーニングディスプレイ EWD とシステムディスプレイ SD の順番で並んでいます。ルートの確認は中央にある ND で行います。画面の切り替えについてはこのノブを操作してください。フライトプランを一番最初まで戻して下のキーをクリックしながらルートを一つずつ確認していきます。確認していくと途中で不連続という表示が出ており、ND を確認するとルートが途切れていることがわかります。この途切れを解消するためには、不連続の部分をクリックしてデリートを押してください。これでルートがつながります。最後までルートがつながっていることを確認します。グリーンのルートが飛行に使うルートで、シアン色が侵入復興後に使うルートです。これで巡航ルートが設定できました。左上にあるアクティブ、イニットを押します。今度は重量などを設定するためにフューエル&ロードを押します。EFB を確認しながら、ゼロフューエルウェイトとブロック燃料、重心を入力します。EFB に書かれている数字を1000で割った値を入力してください。
今回の場合は 107.4 を入力します。重心はここを入力します。燃料のブロックにフューエルウェイトを1000で割った値を入力します。今回の場合は 10.2 です。そうすると飛行に必要な燃料が自動的に計算されます。次は離陸の設定です。アクティブ、パフォーマンスの順番で押します。速度などが入力できるようになっていますが、テイクオフパフォーマンスを押すことで、FMS が計算したものを挿入することが可能です。離陸時のエンジン出力についてはトガを設定し、フラップについては滑走路が長いので1を選択します。この機体の無線の操作方法は少し特殊です。操作自体は正面にあるこちらの無線パネルを使います。まずは管制とのコミュニケーションを取るための周波数の設定です。例えば 122.8 でコンタクトする場合、122800のように入力します。入力したものをすぐに使いたい場合はこの2つを押します。後から使いたい場合はスタンバイと書かれている部分を押してください。同じところを再度押すと周波数が切り替えられます。その後は無線のボリュームを上げてください。スコークコードについては4桁のコードを入力した後に M3 を押すと挿入されます。VOR や ILS などのナビゲーション周波数に関してはポジションをクリックしナブエイドの順番で押すとページが表示されます。周波数の入力については2通りあり、識別符号の場合はアイデントをクリックして入力します。周波数の場合はそのお隣のフィーケンシーに入力します。ILS 周波数を入力したい場合は LS にあるフィーケンシーに入力してください。ILS の識別符号、周波数に関してはチャートの右上に記載されています。メインカーゴドアを閉じます。ドアを閉じたら油圧をオフにします。オートパイロットで飛行するための準備を行います。フライトディレクターをオンにします。動画の通りに FMS を入力している場合、速度と方位がダッシュ3本線になっていると思います。もし数字が表示されている場合は、マウスの右クリックを押してください。コードについては、ノブを回して25000フィートにセットします。APU を始動させます。やり方は旅客機と同じで、APU マスターを押した後、少し時間を置いてからスタートを押すだけです。APU の始動状況は中央のシステムディスプレイで確認できます。APU のスタートがアベイルになったら外部電源を外して APU ブリードをオンにします。ビーコンライトをオンにします。EFB のエクイプメントから外部電源を外します。IFF をオールにします。パーキングブレーキをリリースしてプッシュバックを開始します。終わったらまたパーキングブレーキをセットします。エンジンスタートの許可を得て、エンジンモードセレクターをイグニッションスタート側に設定し、エンジン4から始動します。フェザーからラン側に倒してください。エンジンの回転が安定し、アベイルの表示が出たら、今度はエンジン1を始動します。そしてまた安定したら、エンジン2とエンジン3を始動します。エンジンの回転が安定したら、APU ブリードとマスターをオフにします。グランドスポイラーをアームにし、オートブレーキの RTO を押します。フラップを1にセットします。ウェザーレーダーをオンにします。
体のピッチトリムについては EFB に表示されている値にセットする必要があるのですが、この機体は地上でピッチトリムを動かすと暴走してしまうことがあるので、今回は操作をスキップします。テイクオフコンフィグチェックを押し、青い文字が表示されていないか確認します。もし表示されている場合、安全に離陸ができません。何か操作を忘れている可能性があります。タクシーライトをオン、ランウェイターンフライトをオン、エンジンスタートセレクターをノームにします。パーキングブレーキをリリースしてタキシングを開始したいのですが、残念ながらチョークのフラグ管理にバグがあり、機体がうまく動かない場合があります。その場合はちょっとだけ設定を変更する必要があります。ゲームのオプション画面を開いて、詳細オプションから開発者モードを有効にしてください。ここからツールズを選択して、上から4番目の項目を選択します。グローバルタブをクリックして、下にあるオンリーのチェックを外します。フィルターの部分に小文字で CHO を入力します。I と書かれている部分が 1.0 となっている場合は、ここを0に変更してください。ウィンドウを閉じて開発者モードを無効にします。こうすることでチョークが外れたという判定になり、機体が動かせるようになります。もし機体が動かない場合は、この方法を試してみてください。この機体のビジュアルに関しては非常に素晴らしく、見た目はとても最高です。そしてヘッドアップディスプレイも機能してくれます。タキシング中に気圧をセットしておきます。水銀中インチ表示に切り替えたら、カンマキーを押して気圧をセットします。ND にはフライトプランに制約を追加したりすることができます。また、地形レーダーや TCAS も押すことはできますが、こちらはディスプレイには何も表示されません。動画を撮影している間に風の向きが変わりました。離陸する滑走路を28から10に変更します。滑走路前に到着したので、ランディングライト、ストロボライトをブライトにします。フライトコントロールページを開いて、操縦桿とラダーペダルを動かし、機体が反応するか確認します。TCAS を有効にします。これからこの機体を離陸させますが、イニビルズ A400M は大きな輸送機でありながら、操作は非常に敏感で、まるで小さなセスナ機を飛ばしているような機敏さがあります。離着陸時はこの点を頭に置いて慎重に操作してください。スラストレバーを動かしてパワーを 50% 付近にします。安定したらトガまで動かします。オートスラストが有効になります。そのまま機体を滑走させ、離陸速度になったらサイドスティックを手前に引いて離陸してください。80 knot。V1 loaded。ポジティブレッドクライム、ギアアップ。レバー MCL と表示されたら、スラストレバーを MCL の位置まで下げます。オートパイロットを有効にします。速度が F1 速度を超えたので、フラップを0にします。タクシーライトとランウェイターンフライトをオフにします。オートパイロットが機体を制御して飛んでくれます。ND のレンジを変えたい場合は、手前側のノブを操作してください。1万フィートになったら、ランディングライトをオフにします。1万4000フィートを超えて QNH が点滅し始めたら、バロセレクターノブの中央をマウスでホイールクリックします。この機体のオートパイロットの操作は
A320 と一緒です。速度を変更したい場合は、マウスホイールで速度をセットした後にホイールクリックします。FMS の速度で飛びたい場合は右クリックしてください。方位の変更も速度と同じように、飛びたい方位をマウスホイールでセットしたらホイールクリックします。オートパイロットのモードがヘディングモードに変わり、思案色のバグの方位に合わせて飛び始めます。フライトプランに沿って飛ぶ場合は、グリーンの破線に戻るような方位をセットし、右クリックしてください。オートパイロットのモードがナブになり、設定したフライトプランをたどってくれます。コードについては、ノブを操作した後に、ホイールクリックまたは右クリックしてください。ホイールクリックした場合は、オープンクライム、オープンディセントモードになり、高度制限や高経路上の制約を無視して上昇・降下します。右クリックの場合は、クライム・ディセントモードになり、高度制限や制約を守りながら上昇・降下します。昇降率を変更したい場合は、一番右側にあるバーティカルスピードノブをホイールクリックしてください。オートパイロットのバーティカルスピードモードが作動し、プラス方向で上昇、マイナス方向で降下するようになります。右クリックすると、機体がその場で水平飛行に移ります。一定の角度で上昇・降下したい場合は、FPA モードに切り替えた後、一番右側のノブをホイールクリックして調節します。バーティカルスピードモードを使いたい場合は、もう一度ここを押してください。ND の画面上に降下開始ポイントであるトップオブディセントの白矢印が表示されています。近くまで来たら、百里の ILS-03 ライト X-ray の最終進入開始地点である1500フィートにセットします。そして右クリックします。左側に表示されているグリーンのドットが中央に来るよう降下率を調節し始めます。着陸空港が近くなると、チェックテストデータというメッセージが表示されます。パフォーマンスページを開いて、アプローチタブを押します。着陸空港の風速、外気温度、気圧を入力します。チャート上で ILS-03 ライト X-ray のミニマム310フィートを確認して入力します。14000フィート以下になったので、バロセレクターノブを右クリックして、カンマキーを押し、気圧をセットします。そして10000フィート付近でランディングライト、タクシーライト、ランウェイターンオフライトをオンにします。グランドスポイラーをアームにします。オートブレーキのミディアムを押します。着陸が近いので、機体の速度をアプローチ用の速度に下げます。パフォーマンスページの右下にあるアクティベートアプローチを押してコンファームを押します。速度が下がり始めます。フラップの限界速度であるアンバー色の20線の速度を下回ったら、フラップを1にします。減速しながらフラップ2、3と徐々に下ろしていきます。ポジションのナブエイドを開いて、LS に ILS 周波数が入っているかを確認しておきます。ILS で着陸するので LS を押します。ローカライザーを示す横方向のダイヤとグライドスロープを示すダイヤが表示されています。この状態になったらオートパイロットのアプローチを押します。ギアダウンします。ランディングギアが全て降りてグリーンのランプが点灯していることを確認します。フラップをフルまで下ろします。オートパイロットのモードが GS ローカライザーになっていることを確認します。グライドスロープを拾い始めたので機体が降下し始めました。進入復興高度4000フィートをセットします。ミニマム到達前に滑走路を否認したのでオートパイロットを解除します。
オートランディングで着陸したい場合は AP1、AP2 をオンにしてください。Minimum. $100. 50, 40, 30, 20, 10. リバースグリーン。マニュアルブレーキ。着陸後はランディングライト、トロボライトをオフにしてフラップを格納します。APU を始動します。T キャスをオフにします。駐機する場所に到着したらパーキングブレーキをセットしてタクシーランウェイターンフライトをオフにします。APU が始動してアベイル表示になったらエンジンを止めます。そして安全になったら外部電源を接続して青の油圧ポンプをオン、メインカーゴドアを開放します。これでフライトは終了です。お疲れ様でした。この機体はかなり速い速度で飛ぶことができ、1000メートル以下の滑走路に着陸可能なので柔軟な運用に対応できます。このフライトを楽しんでいただけたなら幸いです。最後までご視聴くださりありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それでは、良いフライトを。